はい、どうも、こじこです。岡内釣りやっていきたいと思います。行きましょう。じゃあ、アンジーに聞きましょうか。ラストクエストですよ、キークエ。てかてん、てかてん、てんてん。チェンチェンチェン。戦闘系がいいな。戦いたいな、戦いたい。うん。戦わしてくれい。ねえ、アンジー、突然暴れずポニーがいるって本当？本当よ。ポニーが生活するようになったのは、私は子供の頃かららしいんだけど、ポニーが暴れ出すの時にわからないの。アンジーの証言。で、またちょっと嬉しいんだ。なんで？それと嬉しいことでしょ？ずっとみんな元気でいてほしいな。いい女の子やな。村の人でも知らないとなると、どうやって情報を集めればいいんだ？まあ、実際見に行くしかないやろ。本人の話を聞けばいいんや。何？そうだね。どうやって？お、そっか。ジバニーとサピオンはもともと動物だから、本人のことも分かっちゃうわけですな。まあ、だいたいわかるにゃんね。お、すげえな。そういうシステム？マジで？妖怪万能やな。ジバニャン万能すぎでしょ。もっと猫やもんな、あいつも一応。猫出身やからな、ジバニャンも一応。ジバクレイの猫でジバニャンやからな。プチュパン、プン、プチュパン、プン、プチュパン。はやードケドケドケイ。この音楽やな。ハイヤーいいね、ハイヤーめっちゃ速いからな。ドゥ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 。おった。そういや、ベテランのポニー。そろそろ最近入ったやつが訓練を始める頃じゃねえか。訓練やん。あ、コーチによるきっつい訓練だ。じゃあ俺も訓練途中だから、あばよ。できないだけかね。ベテランポニー。よいしょ、新米とかおるんかよ、ポニーにも。でんでるでんでるでんでる。あいやー、体力少ねえからな、こいつ。うわ、来たー、暴れ出したー。暴れモード逆に熱いんやろ。うわー、マッチョのポニー。お前も俺みたいにマッチョになりてえのか？なりたいのに。ヤミ見返してやるだに。俺ちゃんマッチョになってトラブルに貸したいにゃん。それでムキムキになるにはどうすればいいだに。それにはコーチの訓練が必要だ。だが俺たちの訓練は厳しいぜ。コーチってあのでかいの恐竜か。真夜中に東の谷で行われるが毎日やってるわけじゃない。コーチからスカウトされたやつしか訓練には参加できないはずだぜ。おお、スカウト。なるほどね。絶対の恐竜やろな。あいつでかいもんな。変えよう。こいつは体力あるから。なんか遅いこいつは。おった。あ、こいつ多分エリートや。エリートムキムキなポニー。見てくれよ俺のボディ。ムキムキでホラボラするだろう。そうだろう。でも俺は昔は俺病弱だったんだ。え、周りのポニーより力もなきヒョロヒョロでよ。だけどここにいるやつは俺みたいなやつばっかりだぜ。なるほど。弱いポニーやったらスカウトされると。ああ、みんな強くなったんだ。なるほどね。ほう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 。情報が集まってきましたね。なるほど。わかったぞ。うん。二人を整理すると、東の谷で真夜中に訓練が行われる。きっとそのコーチたらがポニーを野生化させてるんだろうが。誰だろう。絶対あいつやんな。あの恐竜やんな。暴れる系の妖怪か。暴れなんちゃらおったっけな。こいつめっちゃ優秀やからな。こいつ優秀すぎん。足めっちゃ速いしさ。ほらこいつやっぱ最強のあれやと思う。ポニーやと思う。体力回復めっちゃ速い。こいつめっちゃ強いぞこのポニー。やっぱ体力回復もめっちゃ速いかな。おいこいつずっと乗りたいわ。おい、むしろ逆に熱いんやな。暴れ状態ってずっと走れるからな。ほい、たらてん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 。オッケー、頑張れ俺。行くぞい、よいしょ。ほい、暴れ状態って最強やからな。はっきり言っても暴れた方が逆に熱いっていう。東の谷え、どこだ。待って、夜にか。
まあ、それ夜にせにはならん。いうことで、夜にしましょうかいな、じゃあ。それ寝まーす。ちゃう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 。ちげえちげえ。ちげえんだよ。ペロン。ペペロンチーノペロン。わっ。チュワッチ。チュワッチ。で、これで夜にとりあえず寝ましょう。簡単そうやな、このミッション。OK。寝まーす。おやすみなさいませ。レッツキープ。てんてん。おやすみなさい。パン、パッパパン。パッパパン。全然良いです。ペロン。ペロン祭り。ウォルナービレッジかな？東って言ったらウォルナービレッジから行けるんかな？まだ行けるっぽいですね。まあ、よくわからんけど。行っちゃいましょうか。さて、差し目倉庫どっちだ？こっちか。まだ一回出ましょうか。一回出てから。おら！あの、優秀なポニー欲しいな、ポニーが。遠いか、結構。あ、これしょぼいやつだ。ブラックがしょぼいね、正直。ぶっちゃけだ。出て。でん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 。ブラックは体力が少なすぎるんやな、ほんまな。よいしょ。早いけどな、確かに。回復力も弱いからな。あいやー、できる優秀な馬欲しい。走ろ、走ろ、走ろ。体力回復めっちゃ遅いからな、こいつほんま。起きた、ナイス。暴れ、熱いで。あー、暴れてた最強。お、あそこ行ける。おれー、めっちゃおるやん。お、なんじゃこいつ、なんじゃこいつ。ハッピーターンみたいなやつおるぞ。なんか妖怪見る？おや、あの妖怪は、あれ妖怪オーバケット？何こいつ、バケットか。あるものをいきなり吸収する、急成長させる、つまりオーバーキさせる妖怪だに。めっちゃすごい妖怪やん。あなた、私最初で妖怪の準備しないでもらえます？すごい妖怪、大バケット。ハッピーターンがまだ一瞬、ほんま。お前らも訓練に参加しに来たんだな。え、訓練とかだるそうにゃん。急成長させてまんか、こいつ。すごいな。にゃんですと？俺がお前ら全員大バケさせてやるぜ。お前、そっち系の戦闘なんや。まあまあいいわ。望むところだ。大バケット。ちょっと強そうやな、こいつな。無理だ、ちょに見た匂いを持つぞ。なんかいったー。おお、次よ、3攻撃やるな。おお、滝いや、出た、早い。ほらほら、お、結構一応高いやこいつ。ほらほら、出て出て、やーべ、行ってこい。よいしょ、おりゃ、次よ、おりゃ、あかん、サボったあかん。電プシロール。電プシロールあかん。お前、初めの一歩が電プシロールって、お前。電プシロールパンか、しかも。よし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 、電プシロール。店長の電プシロール並みに強そうや。うわ。こいつ強いな、ほんま。終わった。もろたでくだーあれー、なに？オッケー、アウト。よっしゃー。まあまあまあ、良いですね。火力だけ高いから、こっちのチーム。経験値少な！トランスパン！火力が、経験値少な！まあ、火力は高いけど、回復がほんまないのがいつか聞いてきそう。おーい。バケン！病弱だって俺が強くなったら、コーチのおかげさ感謝するぜ。コーチやべえな。今俺たちみんな体力あり余ってるんだぜ、ごっつぽに。だから突然無償に暴れ出したくなっちまうんだよな。痛くも早くもねえぜ。なるほど。喜んでるみたいだによ。そっか。一見落着ってわけだな。大バケットが鍛えていたからだね。というわけで、これにいっちゃいましょう。闇バージョンかな。あ、二人バージョンね。はぁ、あ、これはもういいか。もういいでしょ。何回も見ておうからな。いいわ。なんでこんなことしてるの？いや、俺兄貴に頼まれてボニーを鍛えてただけだぜ。兄貴出たー。兄貴？兄貴ってのは、はい、出てきました。毎回これ出てきよるからな、兄貴。おい、喋りすぎたバケット。何やこいつ。
兄、ごちそうさまです。ほら、帰るぜ。兄貴、上なんか乗っとるよな。ネズミみたいな。多分、兄貴の上に乗っとるやつが多分兄貴だよな。多分、この上におるやつが多分、ぽいよな。なんか上おるもんな、兄貴。ウィス。ウィス。渋いウィス。平均600。オッケー、ナイス。いいよ、いいよ。ウエスタンベスト。ルーレットボーナス。必殺的な来い。来い。あか。おなじみですわ。おー、漢方はまあ悪くないで、漢方はね。うん。復活系やからな、漢方。はい、ストーリー鍵外れた。ロック解除。しゃ。もう逃げられないんだによ。全部ユウがやってるだにね。びっくり。妖怪 D レックスでウィス。T レックスの D レックス。ミルクをフルサにしたり、顔面ロックの表情を変えたり、真ん中にボニーを鍛えたり、ポニーがポニーを鍛えたり。お前らには関係ない。あ、帽子かぶっただけや、お前。なんかネズミ乗っとんか、お前帽子やんけ、あれ。D レックス。お!アンジーの歌やん。お前、どっから出したんだよ、その声。D レックスよ。T レックスなら D レックスね。アンジーだ。アンジーが口ずさんだメロディーだよ。お!アンジー。アンジーがこのメロディーを知ってるんだね。そうだな。ああ、アンジーはもう俺を忘れてるだろうけどな。アンジーも気持ちしてたってこと?でもアンジーに妖怪見えてないようだったけど、どういう過去があるんや、これは。気になる過去はありますね。大きくなって妖怪見えなくなったんだ。マジか。そういうのもあるんやな。意外に多いんで、ウィス。見えなくなると同時に、その頃の記憶をなくしてしまうこともあるようです。うわぁ、かわいそうやな。この光もまた、失ってまうんじゃん、こいつ。まあ、一生こいつ子供やからな、ただ。ねえ、ディレックス、今からアンジーに会いに行こうよ。やめておくぜ。会ったってアンジーはもう俺覚えちゃいないんだ。ほんとそうかな。ねえ、ディレックス、そのメロディ最後に教えてくれない?そうだな。別にいいけどよ。お、教えてくれたぞ。これを聞かせたら思い出すみたいな。なんかあったけメロディだな。あ、もう覚えたぞ。どういうこと?これを聞かせれば、下手し思い出すと。いうことですかね。また一人泣いてないよな。ええやつやんけ、ディラックス、お前。お、いいシーンのやつおった。なんかあるか、これ。なんかあるっぽいな、これ。道を見とくか。お、宝箱。ガガガガガガ。ええのくれ。装備品。調理の岩か。まあまあ。持たせようか、誰かに調理の岩。持たしとった気がするけどな、調理の岩。2個目か、これ。あー、ロックより上か。さらに。なるほど。もう持っとるんか、調理の岩。まず、いっか。まあ、よろしいですか。うん。よろしいですわ、いいな。この馬がめっちゃ優秀。完璧な。すべての能力をもう兼ね備えた馬やからな、こいつ。こいつやばいな。速さと思うに。体力めっちゃ速いからな。うららら、行くぞ。こいつやばいよな、ほんま。この馬ほんま、ええわ。おっしゃ、暴れ物入った。おっしゃ、暴れたー。ありがてえ。てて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 。暴れるのええよな、ほんま。暴れた方が熱いからな。こいつ多分暴れやすいんかな、こいつ多分すげえ馬やから。お、またおった、この馬。頑張れ、俺。もうこれぶつかってもな、しかも。壁じゃなくていいんやな、別にな。オッケー、アンジーさんとこ行きましょうよ。あ、待って、夜空いてないんかい。この辺めんどくさいな。この辺めんどくさいな。夜にさせられて夜空いてませんって。そろそろやわな、まあ。そう。まあ、寝ますか、とりあえず一旦ね。この朝と昼の入り替えをね、一瞬でできたらいいんですけどね。結構手間っていうね、これが。これがもうすでに手間っていう。恐ろしい感じですよね。時間ももうね、1時42分。もう3日間と2時間が過ぎようとしてますよ。半端ないな。いやー、自分でこの挑戦始めたけども、ここまでかかるとは、まあまあ思ってなかったから、俺も。ほんまに。目のクマとか、どんどんそうなっていくけどな。まあ、さあ行きましょう。アンジーのとこ行こう。アンジェリーナ・ジョリーのとこ行きますよ。これで多分キーケースト3つクリアできるんで、次、ストーリーを進めれそうですね。おー、すげえ朝やな。もう朝って感じの朝やな、これ。
雑貨屋さん行きまーす。あの口笛吹いたろ。しゃあね。しゃあね、吹いてやろう、あの口笛。あ、ちょっと、イヤホン忘れてもた。これだよね。どっから出してんの、その声な。その音。口笛上手すぎひん、ここのおるメンバー。まず。でんでんでん。子守歌みたいなもんかな、これ多分。ぽいよな。そう。それだよ。一体誰から。お、そうだ。どうして忘れてたんだろう。これ D ちゃんの作ったメロディー。私と D ちゃん親友だった。D ちゃん来たで。引っ込みじゃんで、ポニーがたった一人の友達だった。でもあの日突然ポニー、友達のポニーが死んじゃって、一人泣いてるところに D ちゃんが現れた。彼は私を元気づけようと、顔面ロック変な顔にしていっぱい笑わせてくれたっけ。あ、なるほどね。元気になったけど、私いつの間にか彼のこと忘れてしまってたんだわ。なるほど、なるほど。ミルクにボニーに顔面ロック。なるほど、そこですか。ポニーか。ボニーでやろ、もう。ポニータか。今そんなことより。アンジ、D ちゃんに会いたいよね。会いたい。会いに行こうぜ、アンジと親友に。いました。まあ、D ちゃん、仲間入らんやろうけど。でも強そうやな、D レックス、マジで。強国に D レックス会いに行こう。まだクリアしてないんか、この一応ミッション。行ったろかい。よし、これクリアしたら多分キークエスト。終了か。え、これもうキークエスト終了しようか、すでにもうこれ。あ、キークエクリアした後か、これ今。あ、もう終わったやん、キークエ。おった。D ちゃんおった。あ、なにこれ。この辺壊れてるのかな。おい、ヘリ乗らねえか。え、このヘリ、意識ある。おい、ヘリ乗らねえか。うっ、なんじゃこいつ。ん、急になんや、これ。おった。お、なんかおった、変なやつ。なんじゃこいつ。ヘリもらえる。これヘリもらえてめっちゃ便利やね、これ。ほんま。よく見せた。なんじゃこいつ。妖怪。これか、何。んー、ちょっと待って、これは、そう、よっちゃだ。おえ、よっちゃ。よってもとんかな、これ。よっちゃは乗り物をさせる妖怪だそうで、ウィス。いや、あんまり関わりたくないな。あんなこと言えない、吐きそう。ヘリが壊れちゃうんで、困ってるの出せてくれよ、おえ。おお、これヘリ直したらヘリ手に入る感じ、もしかして。いや、わからんけど。うんうん。大変でしたね。しかも4人ぶつかったショックで。歯車が外れてプロペラが落ちてたのさ。あー、そっち系ね。楽勝やんか。3つね。オッケーオッケー。乗り物酔うでしょう。これもしかしたらヘリゲットできるかもしれん、今回。わからんけど。ちょっとナビ一応。直？まあわからんけどな、それは。やべ。追ってくんな。おった。ブラック。乗り込むぜ。俺の相場に乗り込むぜ。はい、わー、こいつ体力消費が。てれてんてん。よし、乗り換えよう。よし、ザクウマ乗り換えて。はいやー、やっぱこれでしょ。頼む頼む。はいやー、てんてれてん。おー、なってしまった。ゴーゴー。やっぱスピードでしょ、こっから世の中はね。でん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 。暴れるんじゃ、そろそろ。暴れ出せ、暴れ出せ、暴れ出せ。暴れろ。くそ、暴れるよ、お前。暴れてくるのは結構厳しいよな、これ。ゴーゴー。あの、最強のポニー欲しいわ。無双ポニーね。お、なんかあるぞ。一応調べとく？一応ちょ、見ときましょうか、一応ね。ててててん。アマノジャック。まあ、いらんかじゃ。無視。無心しましょう。最強のポニーおる？あ、ブラックね。まあ、ええわ。ブラック、ダークホース。行きましょう。ててててん、てててんてん。おやー、よし。来たー、ディレックス。よう、ディレックス。どうなんのか、さて。
ピッポッパッポッピッ。見えるんかなこれ今。おー、見える。あ、そこね。見えて、姿を現した D ちゃん D ちゃん、こっち向けて D ちゃん。アンジ、それは、アンジの笑顔を守るためにあなたが知ったことだったのね。D レックス、いいやつかよ、思ったの。何？どういうことだ？はーい。ミステルの真相をお話ししましょう。D レックス、あなたは、ミルクが苦手な彼女のために、ミルクをフルーツ味に変えて。はいはい、なるほどね。二度と悲しまないのに本人を鍛え。うんうん。落ち込んでる女の子を見つけては、岩の表情を変えて元気づけようとした。あー、ええ話やな、これもまた。そうですね。遠回しの愛情やな、これ。その通りだ。とりあえずその帽子一回脱いでみろ、お前、ほんま。アンジー。そうだ。あのメロディ覚えてる？あ、もちろんだ。一緒に？でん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 。でも D レックス多分これ絶対強い妖怪やな。S 級じゃない？多分この大きさ。これ強そう、マジで。うん。OK、クリアー。見せた。よし。使い捨て。はいやー、これが最強でしょ。戻るぞ。部品をね、探すのはめんどくさいからいいか。部品3つ探さなあかんもんな。どこわからんよな、部品な。ちょ。部品探したらもしかしてヘリコプターゲットできるかもしれんけど、まぁ、ちょっとええかも。まぁ、多分ゲットできんもあるとさ、ヘリコプターなんかあったらおかしいもんな、このゲーム。あ、落ち着いて落ち着いて。まぁ、多分各地の端っこぐらいに多分部品落ちてると思うんですけどね。おー、いいね。行くぞ、はいやー。てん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 。どうなる？お、どうした？おい、これはどういうことだ？はい、じゃあここで一旦終わりましょうかね。ちょっと気になる展開、ストーリーが進んでいくとこですね。はい、以上、これで終わります。ありがとうございました。